2004。なんて言われるの？タイヤタップ。え？タイヤタップ。タイヤタップワイン。タイヤタップワイン。タイヤタップワインってやったり、向こうから来た時に、あ、タイヤタップ。タイヤタップワインってね。タイヤタップワイン。はい、じゃあこれからはい、タイヤタップ180をやってみたいと思います。向きは多分向きあると思うよ。引き足がこっち向きとこっち向きとか、それみんな分からんけどどっち向きか分からんけど、基本的には右足前の人はあんな感じ。衣装君とどっちだい？僕は左利き。左利きの人がだけ利き足が飛ぶ方向に向いとけばいいんだね。そうです、そうです。引き足が飛ぶ方向に受け取って、ひねるのはこっち、ひねるのはこっちのひねって、左側から動きを入れる。ワンワイだっけ。右利きの人はだっけ逆ってことよ。逆です。逆、利き足がそうそっち側にあって、あ、でもなんかそいい感じやな。その向き、そんな感じやな。まあまあ、こういうことよね。そうです。足ついちゃったけど、そうしたら、こう一気に360度回す、それともわまた回す。段階的にはまあ、このセットが一番あるんですけど、このセットの段階で溜めます。溜めて、まずここまでの助走だとか、まあ、あとは回転する力、ここまで回るための回転する力をまずここで一旦グッと溜めて、でも一気に行くもんじゃなくて、一旦ここでワンテンポ挟むんですね。もう一段階溜めを挟むから、まあここでの溜めはここまで回るか、まあちょっとこれぐらいまで回れるぐらいで大丈夫です。大丈夫です。だけど2つに分けないんだよ。まずはその視点に持っていけるのはまず第一段階です。ここからここに持っていくのが、ここで回転力を持たせたままこの体勢に行くまでの一段階。まず第一段階、ここまでちょっと練習しよう。ここまで行きましょう。コツってありますか？コツ、うん、コツな、まあちゃんとしたこと言うと、リアタイヤの置く位置をしっかり決めれば回転しなくても綺麗に降りれます。あ、じゃあそのここのその時の位置ね。リアを奥からちゃんと角に、ここか、そこにドンピシャでここに持って、これ技術がないと、そこで回転力ゼロでも、そこである程度ドンピシャで持っとったら、まあ180度回るだけの力は多分誰にでもあると思うんで、体重がもうドンピシャで乗れば、あとは勝手に回転していくんで。ちょっともう一回ここでお願いします。はい、持ってくるくらい。そうです。あ、そうこういう感じ。しっかりタイヤの位置を合わせられるかで回転して降りられるかが、もうドンピシャで角、ドンピシャで角か、僕は角と面が被るぐらい。普通に立ってたらダニエルなんだけど、それをもう一段階後ろに下ろせば角、両方あるところに立つのがドンピシャだと思います。そんな感じ、そんな感じで、今の回転多分しすぎたんで、バランス的に今のは綺麗に置ければ変わりますよね。すごい簡単そうにする。その時に回る必要があるから、その時の体勢作りながらリアを置く。多分リアの置き方とか、リアがぴったりハマる感じも多分出てくる。ただ置くだけじゃないっていう、いい勉強になりました。うまい、さすがトライアルライダーですね。本当に。逆にできないポイントってありますか？こうなってるとできないことが多いって。リアをちゃんと、いいところに一発で持っていけたら多分いくんだろうなっていうのは分かる。パッと振り向いた時に、あ、ダメって分かる。あ、そうなん。へー、
置いた瞬間に、あ、これ回れるな、回れないなっていうのが分かる。あと、もう、振り向いてリアが美味しいと起きとったら、うん、タイヤの反発回ってから、ボーンと飛んでくるんですよ。あとは空中ですよ。ちょっとあ、うん、もう少し体が後ろに倒れてると意外と回れたかもしれない。体の位置。あ、ちょっと、うん、なんかあの最近ね、うん、NHK の、うんうん、なんだった体育の助っていうのを見とって、あれはあるね。そうそう、あれはできるポイントと、ね、逆にこうなってるとできないっていうポイント。ああ、なるほど。アドバイスすると、体の動きでこうなるとそれはできない。へえ。うん、でもなんかみんななんかそれっぽくなんかできそうな雰囲気はあるよね、うん、雰囲気はあるよ。一旦ちょっと見せてもらってもいいですか。雰囲気はある。ああ、ハルキいいじゃん。なるほど。みんなのできないポイントが今共通しててこれやってるとできないっていうのがあるんですよ。一つは体をセットすることはできてても体が動いてなくて、このタイヤでタップして180度回って着地ってとこまで近いから、タイヤを置いてから着地までの動作ができてないっていうことなので、体向きにボディアクションが動かし方としてこれをやっちゃうとできないっていうのが、自転車をまあそこにセットして、この角にタイヤを置くときに体の姿勢です。体の姿勢がこうなってるとできないっていうのを見せると、わかった。懐が極端に狭くなるっていうか、自転車を引きつけすぎたらダメってこと。そうです。置くことを意識するあまり、あ、ここでダニエルしちゃう。ああ、君のダニエル。ああ、なるほど。じゃなくて、もっとここで後ろに引っこ抜くぞ、引っこ抜いてここまで飛ぶぞっていう意識を込めて、ありがとうございます。ありがとうございます。ここで一回溜めてから、なるほどね、飛び出す。とってもいいレクチャーです。あ、おお、なんかできそうじゃん。思いっきりが出てきたね。できそうじゃん。いいじゃん。いやいや、遠慮せずやって。すげえじゃん。あ、でもハルキ、ハルキ、一番なんか見込みあるな。すごい。ガンガンやって、ガンガンやって。そうそうそう。そこの角、いいところへ。おー。あ、この角は何しよう。え、待って、すみません、ハル君取りたい。今日は多分向こうに飛んでく位置が多分あったと思うよ。おー、回せとるじゃん。うん。まさかハルキが一発。ラストは思わんかった。そしたらこのまま落ちるだけ、うん、でもぐって回らずに、まずはぐって踏まって、ぐって踏まってこの反発を利用してこう飛んでみるだけです。あとはこういうふうに飛べるようになったらちょっとひねって最初回転超えちゃえば飛んでるうちに勝手に回ってくる。こんな感じで、いい、さすが、いい、うん、お、練習したことがない。もうちょっと持ってくれる、持ってくれる。置き場所も大事だけど、次にはやっぱり後ろに飛んでくる。いやー。ハルキすげえじゃないか。こんなんで一番できとるよ。ハルキすげえな。いやいやー、押したん、ハルキ。キレキレやね。すげえ。お前すごいじゃないか。物にしたな。すげえじゃん。いや、
これ高いところでやるの怖いね。逆に、なんだろう、飛び降りる勇気さえあれば。確かに。そう、なんか低いところだと結構難しかった。あ、まあそうよね。こんだけの間で耐久時間がないもんね。そう、空中の耐久時間が長くないと。そう、この耐久時間綺麗に回れる。ゆっくりでも長く止めるから綺麗にゆっくり回れるんですね。逆にこういう低い方が難しい。低い方が難しいです。ゆっくり回さないとまっすぐ降りれないんで、その分高度だと思います。まあでも最初はこんぐらいで、ここでね、うん、高さやって何回もやっても自信がついてからちょっと高いところでやると。逆に毛が怖くなければ高いところで先やってる。怖い怖いわ。上手い人ね。でも結構10センチ20センチ変わるだけなんですけど、 あれ左利きの子は逆向きよ。いや、でもなんかやりにくい。こっちにしか回せないですよ。でも多分こっち、俺もこっち向きが正解だと思 う。みんな多分逆向きに思ってると思う。右利きの人が逆向きに回ると思う。ヤギ君逆でやってみ。ハルキに負けた。ハルキに負けてる。いいです。お願いします。はい、ありがとう。おー、やっぱ余裕あるね。飛んでから引き付けよ。そう、必要あるもんね。溜めれれば引き付けれる。俺はもう今とこもそうだけど、そのままドーンで行くけど、飛んでこれがない、引きがない、引き付ける余裕がないけど。余裕が全然できない。全然できない。なんて90度からここに持ってくのが多分難しい人もいるから、うん、その時はもうちょっとこの辺でセッティングしといて、ああ、そっか、セッティングしといて、この後ろのタイヤの反発をちょっと感じてほしいんで、ここからこういう練習。ああ、いい、いい、こういう練習でいい。あ、そうそうそう。ここ固定して転がした時に、ここまで立った時にやってやったの。いつもがここでセットして、このままダニエルしようとすると戻ってる。そしたらちょっと手前、前期の場合は前で横に、だけここのリアハブシャフトがこっちも出たらダメよ。もうこの辺、この辺分かる、この辺、この辺にセットしとって、ここからフロントアップしてやったらもう自然とここに来る。で、ここでこれを角で潰してこっち側に飛ぶ。この辺で平地でいいし、まっすぐでいいし、3台くれてもらった。なんもないところで本当の初期の段階で180ちゃんと90度くれとるかっていうのを確認するために、こういうマス目のあるサイズでちょっとあの練習しましょうっていうことで、ほうほうほう、これって分かりやすいんで、ちゃんと90度くれとるかっていうのが、フロントで。あ、じゃあ儀翔くんちょっと、そうで、こっちが降りる側、こっちに飛びます。はい。で、その時に最初のセットの段階で、やはり自転車が90度、こっちの向きからこういう向きからこういう向き、前輪を上げてこういう向きにならないといけない。で、この状態からまた180度回って飛ぶっていうイメージなんですけど、まずはここからここまでの動作をちゃんとできてるかっていうのを確認するために、こういう平らなとことかで使って練習していくといいんじゃないかと思います。はい。で、まずはまあ崖側というか飛び降りる側の方と、まあ、平行に自転車セットして、で、自分で、まあ、タップする位置、タイヤを置く場所を自分で決めて、この場所に対して自転車を持っていくって練習で。はい。あ、
まずはその飛ぶんじゃなくてここまでの段階、ちょっと晴れてやってまず動き確認で、うん、こっち側が崖ね、うん、でちゃんとこう見せよう、あ、じゃあそうかそうか、まあ、そうか、あっち側の方がいい、あ、できとる、そしたらできとるわ、うまい、体がちゃんと先にいっとる、できとるわ、なんか春樹できとる、なんでややってないよ、うまい、うまいじゃん、難しい、持ち上がる時はもうない、あー、このイメージ、なるほど、このイメージ、ああ、なんとなく分かった。だけあの、もうブレーキ離しておるんだね。俺はもうブレーキガチガチにかけておるけ、ブレーキ離す。回転力はつくんですけど、うん、コントロールは難しいから。ああ、なるほどな。うわ、癖だな、どうしても。フルロックして、ずっと今までしょったけ、これなかなかこの癖抜くのに、癖が抜くのが難しい、癖抜くのが難しいかもしれない、タイヤタップサブロック、いや、おお、めっちゃ飛ぶのが高い。これもまあ180っていうのがもうこれがあるじゃん。これをまあ途中でロックしてリアタイヤで着地して、それがタップになって、ああなるほどね。だけどどれもなんか基本の組み合わせっていうか、どれにも共通する動きがある。サブロックがむずい。結構マニュアル上げができるポジションじゃないと、そうですね、なかなかこれボディアクションで持っていくのは難しい、そう、どうしてもこうリアタイヤと、まあ、上半身とか腕とかがやっぱどうしても遠いから、その分こう振り回すのにもテクニックがあるし、また違うね、このポジションというか自転車が違うわけじゃん、あ、全然違うね、 BB の位置とハンドルの位置の高さか、だけこんだけ違ったら多分これでこの自転車でやろうかと思ったら、じゃけだいぶ手前をね、ハンドルがもっと手前であって高くないと BB の位置がここだし、だから自分がここに立つとして、ここにハンドルがあるかぐらい、そうか、あっち行こうか、ついていこうか、あ、ついていくっていうか、あっちの方がアップになるか、あっちの方が早い、エンド、エンド入るな、おお。